どうなることがいいのかなんて本当は知らない。何に不満なのかもよくわからない。ずっと欲しかったあれは手に入れた。その先に見える景色は想像を超えるものだと信じていた。期待していた。これからどうやって生きていくかは難解な問題じゃない。ただ再び原点に戻るだけ。ずっと認められたかったはずだったのに、何にこだわり比べてたのか。頑張っていた。下向きだった。時空を定めてくれない自分でいること。筋を通し意志を貫く強さを持つこと。このまま意識の中に定着させ続けながら、死刑でも凪でも一切動じずに、慣れてしまえばそんなものかと期待外れ。褒め言葉なんて聞き飽きた。面倒だからもうあえて言わない。案外どうってことないのは分かっていた。謙虚さから大きく外れてしまわぬようでも、自分らしさを押し殺してまでは続くはずない。基準とか普通とかそんなものには当てはまらない。目指すところはそこじゃない。今は見えてないだけで、そのうち鮮明になる通過点。通過点に過ぎないもの、気づくために必要なもの、いつか来るその日には全てが線でつながっていますように。全てが線でつながっていますように。女神とジャージの作詞作曲の歌としてはこれが2曲目になるのかな、はい、結構歌詞が自分にとって難解なところもありますが、ほぼ原文のまま歌わせていただきました。どうでしょうどうですかね。あ、僕は好きですね。